足立区で看過できない凄惨なひき逃げ事件がありました。加害者は盗難逃走の案ができているので、厳罰に処すべきだと思います。このような事件を定期的に発生していますが、減らす方法や対策ありますか？普通に生活されている方が被害のことを話です。全員自動運転にしたら事故減ると思いますけどね。テスラの自動運転で事故を起こして死んでしまった人もいるんですけど、やっぱりその人間がやるよりも自動運転の方が事故率が低いよねという時代にはなってるんですよ。なので全部自動運転に任せるっていう方が全然死者が減るからいいよねっていう時代になればいいなとは思うんですけども、自動運転とっとと普及した方がいいよねと思うんですけど、なぜじゃあ自動運転が普及しないのかっていうと、大人の会議の駆け引きが終わってないんですよね。自動運転で仮に誰かが死にました。で、その時に誰の責任なのかっていう問題の答えがないんですよ。今普通に事故を起こしましたって言ったら、基本もう運転手のせいなんですよ、大体。たまにその自動車側の設計ミスですとかあるんですけど、基本的には運転手が悪いよねになるんですけど、でこれが自動運転によって、例えば僕がその自動運転プリウスに乗んで引っ越しました。で、その時に損害賠償とかっていうのでいくと数百万円になると思うんですよ。ひげ親父が仮に生きてた場合に、この後のひげ親父が寿命までに稼ぐ金額というのが損害賠償として計算されるんですけど、それが多分なんか100円か200円なんですけど、100円か200円というのを自動運転の機能のミスなのでトヨタが払えという風になる可能性があるんですよ。なのでトヨタとしては、自動運転機能としてはやるけど、万が一たまたま事故が起こってしまった時に、この損害賠償をトヨタが負うのはさすがにちょっと無理っしょっていうので、人間が必ずハンドルを持ってくださいね。なのでハンドル鳴らしたらピーピー音がしますよっていうところでやってるんですよ。っていうところで責任が誰にあるのか問題っていうので、じゃあそれは保険会社にしたらいいじゃないかっていう説もあるんですけど、保険会社としても払うにしても、じゃあ保険会社は誰の責任なの？運転手は買ったプリウスでブイーンって言ってひげ親父を引っ越しました。お金は保険会社が払うとしましょうと。保険会社はこれどう考えても運転手の僕のせいじゃないよねと。そしたらやっぱトヨタが悪いのっていうので、トヨタと保険会社が訴訟になるんですよ。トヨタも知ったこっちゃねえやと。ベストは尽くしてるけど、やっぱりなんかそれの自動運転で誰かが死んだ時の被害を負うのであれば、自動車会社は自動運転はやっぱり作らないになっちゃうんですよ。これが今の現状です。今って法律上誰の責任になるか明確になってないので、怖くて自動運転をリリースすることができないんですよ。で、アメリカの場合は自動運転テスラには責任がないよねという方向で法律を作ろうとしてるんですよね。で、中国もその方向で作ろうとします。自動車会社の責任ではないよね。なので、運転手はいつでもブレーキが踏める状態にしててください。ブレーキを踏まないで誰かが死んだとしたら、それは運転手が悪いよねと。で、とはいえ別に運転手が触んなくてもいいし見なくてもいいようになってるんだけど、それでもブレーキを踏めるようにしてくださいっていう形にしてるんですけど、日本の場合ってまだ誰の責任か決めてないんですよ。なので怖くてできねえよっていうのは止まってるっていうね。なので、とっととそこはもう法律で決めちゃった方がいいんじゃないかなと思うんですけど、なんでというか、やっぱ誰かの責任にしなきゃいけないんですよ。ひげ親父が死んだんだとしたら、僕の車の前に出たひげ親父が悪いで終わりでいいんですけど、普通のおばあちゃんとかだったらやっぱかわいそうじゃないですか。ひかれた側に責任はないよね。そうすると、引いた側の運転手席に座っていた僕なのか、トヨタが悪いのか、自動車の道路を作った東京都が悪いのかとか、信号が青だったのが良くないみたいなので、東京の信号のなんとか保安協会を訴えるのか分かんないですけど、やっぱ誰かが責任を負ってその損害を保証しなきゃいけないじゃないですか。だって引かれた人には責任はないから。例えばじゃあ引かれた人がお子さんがいましたって言ったら、そのお子さんが大学に行って就職できるぐらいの20歳ぐらいの生活費まではやっぱり保証してあげなきゃいけないじゃないですか。で、それを知らんかなっていうのも良くないよね。じゃあその損害というのを保証だったりは誰が払うとなると、トヨタなのか東京都なのか国なのか運転手なのかっていうのをやっぱりどっかでバサッと決めなきゃいけないんですよ。バサッと決めるというのを日本はやってない。医療機関で認知症と診断された人が免許更新で認知機能検査に合格したら普通に免許が更新され運転もできるという今の現状をどう思いますか？いやーだから年齢でもう免許取れなくした方がいいと思うんですよね。原付だと16歳以上で取れるんですけど、自動車の場合って18歳以上しか免許取れないんですよ。
能力としては別に16歳でも車運転できる能力あると思うんですけど、18しか取れませんよと。っていうようにしてるので、なので85とか80とかもうそれぐらいから免許返納を義務化しちゃった方がいいと思うんですよね。若い人も事故ってるから、高齢者から免許取り上げるんだったら若い人の免許も取り上げるべきだっていう人もいるんですけど、そういう人たちが出しているデータって基本的には原付を含んだデータなんですよ。死亡事故一番多く出してるのって16歳から19歳なんですよ。で、16歳から19歳って、16から18までは車に乗れなくて原付とかバイクに乗って事故って死ぬっていう話で、なので自動車で行くとなんだかんだ言って高齢者が一番人してるんですよね。若い人が、じゃあ荒い運転をしました。でもその後年を取って20代、30代になるにつれて危険な運転というのをしなくなり、事故率はどんどん下がっていくんですよ。でも高齢者っていうのは基本的に事故率は上がる一方なんですよ。危険な運転をしたから事故るではなく、認知能力自体が下がるので、見えてないとか、ブレーキの体が動かないとか、ブレーキ踏んでると思ったらアクセルだったとか、っていう体の機能自体の衰えによって事故率が上がってるので、なので年々事故率は上がっていくんですよ。なので75歳と80歳でも事故率全然違うんですよね。っていうのがあるので、なので僕、高齢者に関してはもう一律の年齢でもう運転できませんっていうのをした方がいいなと。で、それはなんでかというと、16歳はだって、原付を運転できる能力があって、交通ルールも分かってるけど、18までは自動車は運転できませんっていうルールじゃないですか。なので、ルールとして85歳以上は運転できませんとか、90歳以上は運転できませんっていうふうにした方がいいんじゃないかなと思いますけどね。運転中に友人の子供の愚痴を聞いていた時の話ですが、一度母親が前の車に近づきすぎている時に突然ブレーキに怒っていたという話をしていて、いつも近づく俺怪我する。普通に離れればいいのになんで近づくんやろ。バカな簡単なことやのにとつぶやいていました。それを言うと親は逆ギレし、あっちがわざとブレーキを踏むから悪いと言っていたようです。この話により、この親に限らず、突然のブレーキに怒ったり文句を言う頭の悪い人が小学生にもお金されるという現象が起きているんですが、りょうさん、この現象についてどう思いますか？基本的に自動車を運転している人は気が大きくなるというのが心理的にあるらしいんですよね。例えばヤクザ映画を見た後に映画館を出た人は自分が喧嘩が強くなった気分になるみたいなのもあったりするんですよ。確かアメリカの心理学部かなんかでそんな論文あったと思うんですけど、マフィア映画みたいなのを見た後だとなんか自分が強くなった気がして喧嘩になったら勝てるような気がするっていうのもあって、でそれは目で見たヤクザ映画のキャラクターに対して自己投影だったりとかすることによって自分も強くなったって感じちゃうんですけど、車もそれがあって人間の身体感覚っていうのが、車運転してる人ならわかるんですけど、車の右後ろとかって本来自分ではないんですけど、だいたい車はこのサイズだよね、こうやってハンドル切って曲がるとここはぶつかるよねぶつからないよねっていう自分の身体感覚が車のサイズまで拡張してる形で意識してる人が多いんですよ。なのでそれができない人って逆に車のサイズと自分のサイズが分かんないので車のバンパーぶつけたりするんですけど、車の運転が上手い人ほど自分のサイズを車のサイズだと認識してこう曲がった場合はここ大丈夫だよねみたいな感覚になるんですよ。でかい車に乗っていると自分がでかくて強くなったという認識になっちゃうんですよね。ありがちなのが軽自動車に対して舐めた運転をする大きな車を乗ってる人が多いっていう。乗ってる人間の強さと車のサイズは変わらないんだけど、大きめの車だとブイブイ言わせて、ちっちゃい車がいたらどけよとか、お前道譲れよっていう感じになっちゃうんですよ。別にじゃあ追い越し車線で小型車で100キロで走ってるんだったら、後ろから来てる車が100キロで同じまま100キロできればいいんだけど、なんか小型車だったら寄るべきだよねとか、あいつがずれるべきだよねみたいな、そういった錯覚が発生してしまうんですよ。基本的にその自動車に乗ってる人っていうのは自分の感覚っていうのがずれてしまうので、おかしなことを言い出すっていうのがよくあることなので、人間ってそういう生き物だよねっていう話なんじゃないかなと思います。この質問の人の方に出てくる家族とかが頭悪いんじゃなくて、割とそういうふうに認識する人が世の中多いという話でした。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。ひろゆき LINE スタンプ好評発売中です。概要欄に購入リンクがあるので、そちらから購入できます。よろしくお願いします。